どうも、フリマこと、ハースガーです。今回ですね、中間選挙に備えるトランプ氏と不気味なお困りの勢力、その3です。オチト氏はトランプ陣営とお困りの勢力の動きが本当に激しい状況というところなんです。今回の動画をご覧いただく前に、概要欄の動画をご覧いただくと理解が深まるので、ぜひよろしくお願いいたします。ここからが2本目の続きのウクライナ情勢、世界のお困りの勢力の話ですが、まずは一般的なウクライナ情勢から。2022年5月31日、ロシアは金利を 20% 引き上げていたんですが、ルーブル高になりすぎたために、ウクライナ侵攻前の 11% に戻したんですが、4月のロシアの新車販売台数は昨年同期間に比べて 80% 減少。ロシア中央銀行は今年の経済成長率である実質国内総生産 GDP は昨年に比べ8から10% 減少し、来年もマイナス 3% の成長率を記録すると予測。石油関係ではロシアは輸出総額の 45% を原油と石油製品が占め、天然ガス 9% と比べても圧倒的に石油分野への依存度が高いんです。そのためヨーロッパがそのうちの3分の2を禁輸にしたことで、ロシアの輸出がマイナス 15% 減るという情報も出ています。6月1日には EMEA 欧州中東アフリカクレジットデリバティブ決定委員会 CDDC が4月に期限を迎えたロシア政府の借金である国庫の利息約190万ドルが猶予期間内に支払われなかったことについて、支払い不履行に相当すると認定。これによりロシアが債務不履行、デフォルトとみなされる可能性が高まりました。CDC がデフォルトとみなしたのは約100年ぶりだそうです。このデフォルトが起きたことにより、ロシア国債の元本を国債保有者に保証するクレジットデフォルトスワップ約22億ドル、約2800億円が発動されることになります。この間にロシア軍のウクライナ侵攻作戦を統括するアレクサンドル・ドボルニコフ総司令官が更迭されたとの説が浮上。4月上旬に任命されたばかりなんですが、陸軍と空軍の連携強化に失敗し続けているそうです。5月30日にはプーチン大統領の顧問、ワレンチン・ユマシェフ顧問が辞任したと発表。ユマシェフ氏はエリツィン元大統領の義理の息子になります。同日のイギリスの機密報告書によると、ロシア軍が大規模な損失による軍崩壊を予測していると判明。この時点で約3万350人のロシア兵の犠牲が出ているそうなんです。6月2日には南部のヘルソン州で川を挟んでの攻防が続いていましたが、ウクライナ軍が押し返し始めた報道が出ました。6月4日には TBS の報道特集の取材で元ロシア民兵が作戦は失敗したなどと軍を公然と批判。武器の古さ、移動は夜間のみなど大変な状況だそうです。6月5日には軍需産業においてもロシア離れが加速しているそうで、インドも手を引いたとのことです。6月6日にはあのお困りの投資家のジョージ・ソロ氏とズブズブなウクライナのゼレンスキー大統領を評価する報道が出ています。アメリカも過小評価していたそうですが、前回までの動画で話してきたことを踏まえると、お困りの勢力にとってゼレンスキー大統領は利用価値があると思われているのかもしれません。6月7日にはウクライナ南部でひどい食料不足が発生している報道が出ており、あるロシア兵は犬を食べているという状況だそうです。同日にはロシア外務省は1998年に発行した北方領土周辺海域の日本漁船の安全操業に関する政府間協定の履行停止発表。これにより協会の履行停止によって日本漁船が操業できなくなる可能性が高まりました。これも同日ですが、ロシア国内で徴兵された招集兵600人がウクライナの第一線に派兵されていたことが判明。軍検察当局は派兵に関わった将校12人の責任を捜査しているそうです。普通は軍と契約した軍人が第一線に派兵されるんですが、通常ではありえないことが起きています。6月10日にはウクライナ国防省がヘルソン州のロシア軍拠点を空爆したと発表。基地や貯蔵施設に対し空爆したそうです。
6月13日にはロシア軍がウクライナ東部のルガンスク州の要衝ペトロドネツクの占領に失敗。前回までの動画で話した通り、ウクライナ東部にはお困りの勢力、アメリカが関わる生物研究所があるので、そこも含めてロシアは必死なのかもしれません。6月15日にはウクライナ側の武器供与が遅れている報道が出ていて、これまでに西側諸国から約 10% しか届いていないそうです。同日にはロシア軍の空母アドミラル・クズネツォフの任務復帰がさらに1年遅れることになりました。作業中に不備が見つかり、クズネツォフの引き渡しは2024年以降になるそうです。これも同日ですが、ウクライナ軍は旧式装備に適合するソ連時代の弾薬を使い尽くし、西側諸国の重火器の追加投入を要請しているそうです。またこれも同日ですが、アメリカのマーク・ミリー統合参謀本部議長はブリュッセルで会見、ロシア軍が装甲戦力最大 30% を失ったと指摘し、第一次世界大戦のような消耗戦になっていると述べました。翌日の6月16日には仏、独、イの首脳がキーウを訪問し、ゼレンスキー大統領と会談。ゼレンスキー大統領は重火器や最新のロケット砲、対ミサイル防衛システムなどの提供を期待していると述べました。同日にはプーチン大統領は政府会合で、ウクライナ侵攻後に低迷する国内自動車産業の新たな支援策を早急に策定するよう命令。ロシアの自動車生産は外国からの投資や生産設備、部品の輸入に大きく依存。ロシア最大自動車メーカーのアフトバスも電子部品不足を理由に生産を2ヶ月以上停止しています。6月17日にはイギリス軍の制空軍トップのラダキン参謀長はウクライナ戦争について、ロシアはすでに戦略的に敗北したと述べました。さらに北大西洋条約機構 NATO は強化され、フィンランドやスウェーデンも加わると強調したんです。同日にはプーチン政権で初代首相を務めたミハイル・カシヤノフ氏が AFP のビデオインタビューに応じ、私は安全保障会議に出席したこの人たちを知っている、彼らを見てプーチン氏がすでに正気でないと思った、医学的な意味ではなく政治的な意味でだと述べたんです。これも同日ですが、ゼレンスキー大統領はウクライナに入国を希望するロシア人に対し、7月1日からビザの取得を求めました。なぜ今までノービザでロシア人の入国を許していたんでしょうか。この間プーチン大統領の動画が公開されたんですが、演説の際に足が触れているように見え、演説の間も姿勢を保つのに苦労していた模様。6月18日には経済制裁でロシアの物資が少なくなっている報道が出ており、紙やインクの輸入が滞り、化粧品、PC の在庫がなくなる、仕事を失うなどの話も出ています。そんな中、6月16日にロシア最大の天然ガス田、ウレンゴイガス田が爆発炎上。中国税関総署のデータによると、中国の5月のロシア産原油輸入は前年比 55% 増。中国の原油輸入元としてサウジアラビアを抜き、首位となりました。中国は割安なロシア産原油の輸入を密かに拡大していましたが、これが原因でロシアのガス田爆発や上海にある石油化学施設で大規模な火災が起きたのかもしれません。そこから6月17日にイタリアはロシアのガス会社ガスプロムからの天然ガスが 50% 減少したことが発覚。フランスは全面的に共有を断ったんです。こういった形でロシアは制裁が効き始めているようで、新車が生産できなくなり、車の価格も上がっています。これによりロシア経済が最大で 10% 縮小する予想も出ています。6月19日にはイギリス国防省はロシア軍部隊内で命令拒否や対立が続いていると指摘。ロシア軍の士気低下の原因として指導力の低さや死傷者の多さ、劣悪な兵団、給与問題などが挙げられるそうです。6月21日にはイギリス国防省が国会で武器や兵員輸送に当たっていたロシア船に対し、ウクライナ軍が欧米から供与された対艦ミサイル、ハーブーンを使用し、損害を与えたと明らかにしました。これにより乗員の 70% に損害を与えたそうです。同日にはロシア南部のロストフ州でロシア軍のスホイ25攻撃1機が計画された飛行訓練中に墜落。これにより操縦士が死亡しましたが、原因は機材トラブルとされています。実は6月17日にも同機が1機飛行訓練中に同様のトラブルで墜落しています。
6月26日にはロシア軍がウクライナ東部のルガンスク州セデロドネツクに2ヶ月以上攻撃をかけて完全に占領。これも前回までの動画で話したウクライナの生物研究所絡みかもしれない話です。同日にはロシアのドル建て、ユーロ建て国債計2本に対する1億ドルの利払い猶予期間が施行。これによりロシアの外貨建ての国債がデフォルトするのは1918年に旧ソ連の指導者レーニンがロシア帝国の債務支払いを拒否して以来約100年ぶりとなります。また6月23、24日に別のドル建てロシア国債が支払い期限を迎えました。これをロシア側はルーブルで支払っていますが、当然受け取りはできません。現在のところ支払い猶予期限は23日分は30日、24日分は15日間となっています。この間ロシアの戦後保障の話も出ていて、6月24日の段階でウクライナの復興費用として150兆円近くになるという報道が出ています。6月27日にはロシア軍がウクライナ中部のクレメンチュクのショッピングセンターにミサイル攻撃があったことが発覚。ロイター少なくとも16人死亡、59人が負傷したと伝え、施設には当時1000人以上の客がいたんです。これにより国連安全保障理事会は日本時間の6月29日に緊急会合を開きました。その間に6月28日にフィンランド、スウェーデンの NATO 加盟をめぐって難色を示していたトルコが支持することを表明。これにより両国の NATO 加盟が実現する見通しとなりました。ここからが世界のお困りの勢力の話です。まずはあのお困りの投資家のジョージ・ソロス氏からですが、6月8日のイギリスデイリーメールの報道では、ソロス氏はアメリカの75人のお困りの検事を当選させるために4000万ドルの投資を行ったことが発覚。これによりアメリカの大都市における犯罪が急増したという内容になっています。ただし同日にそのソロス氏が支援した検事の一人である民主党のチェサ・ボーディン氏がリコールで罷免されました。6月22日の段階でソロス氏はアメリカのヒスパニック系のラジオ局18局を買収したそうです。この買収によって民主党がラジオを使った選挙におけるマーケティングになるとしています。実はアメリカにおけるヒスパニック系の人口はかなりの割合になっていて、2020年の人口調査では6210万人を記録。2021年のアメリカの人口は約3億3200万人であるため、アメリカ全体の約5分の1を占めます。さらにバイデン大州長陣営がアメリカに移民を進めていますが、中南米からの移動になるので、先ほどのヒスパニック系の人口の話とつながってきそうな展開なんです。同日にはいろいろとお困りな動きをしているあのビル・ゲイツ氏がリンさんこと林芳正外務大臣と15分の電話会談、感染症予防に関する話をし、ゲイツ氏の財団のビル&メリンダ・ゲイツ財団と各国当局、国際機関が連携できるよう協力したいと伝えました。6月23日にはお困りの勢力がグレートリセット、人口抑制の目的のために本物の子供で抱く仮想の子供を作りたいという報道が出ました。イギリスの AI エマージング技術の専門家のカタリーナ・キャンベル氏によると、50年以内に AI の技術が進み、それが当たり前になる時代が来るそうです。しかもメタバースでヘッドセットを使ってユーザーがまるで仮想の子供と面と向かっている感覚でつながることができるそうです。イギリスの高級誌ガーディアンを読んでいると、たまごっちキッズとも呼ばれているんです。個人的には何とも言えない話です。そんな中グレートリセットに反対する動きも出ていて、6月20日にカナダで自由とグレートリセットへの反対を求めたデモが行われました。また6月28日の段階で3万人のオランダの農家が2030年の窒素の排出制限に反対するためのデモを行ったんです。これもグレートリセットに反対するためのものになります。ここまでは現在のお困りの勢力の動きですが、ここからはお困りの勢力が日本の今の憲法作りに関わっていたという話です。その前に一つ話さないといけないこととして、いわゆるユダヤ系には2種類あります。前回の動画をアップした後に2種類のユダヤ系の区別をしてほしいというコメントが複数あったので、そこに関するものになります。ユダヤ系は大きく分けて2つの勢力があって、ドイツ語圏や東方諸国などに定住した人々やその子孫であるアシュケナージ系と、スペイン、ポルトガル、イタリア、トルコ、
北アフリカなどに15世紀前後に定住したセファルディ系の2つに分かれています。実は前回まで話したソロ氏などのお困りの方たちというのはそのうちのアシュケナージ系の勢力に属しています。これから話すこともそのアシュケナージ系の方たちが関わっているんです。今回の話は時代が一気に遡って日本が大東亜戦争に負けた後になります。当時アメリカの日本占領軍の GHQ は日本が二度とアメリカに歯向かえないようにするために憲法を変えるなどしていたんです。その憲法を作る作業に2人のユダヤ系の人物が関わっていました。1人はウィーン生まれでユダヤ系ウクライナ人の両親を持ち、少女時代に日本で育ったベアテ・シロタ・ゴードンで、もう1人が東欧ユダヤ系の両親から生まれたチャールズ・ルイス・ケイディスになります。この2人は戦後の日本にいろいろな意味で大きな影響を与えていますが、特にベアテの人生の方が興味深いのでそちらをメインにしながら今の日本の憲法とお困りの勢力のつながりを何回かに分けて話していきます。ベアテは1923年10月25日にウィーンで今のウクライナのキーウ出身のユダヤ人ピアニストレオ・シロタと同じくキーウ出身のユダヤ人貿易商の娘として育った母オーギュスティーヌの間に生まれました。両親とも1917年のロシア革命でユダヤ人排斥によって国に帰れなくなり、オーストリア国籍となっています。ベアテが生まれた時点で父のレオは有名なピアニストだったため、あの作曲家の山田耕作が1928年にレオを東京音楽学校に招聘しました。レオにとって当時自身の公演がキャンセルになって収入を確保するために渡りに船だと思ってオファーを受けたんですが、当時5歳半で初来日したベアテにとって日本はカルチャーショックの連続でした。日本人が皆黒い目に黒髪であることに驚き、ねえママ、この人たちはみんな兄弟ですか?と母に尋ねたんです。後年ベアテは著書、講演、インタビューでそのことを繰り返し語っています。そこからナチズドイツの台頭によって当初半年間のみの日本滞在だったのが10年弱日本に生活することになり、その間にロシア語、ドイツ語、フランス語、ラテン語、英語、日本語をベアテは習得していました。ただし日本語は漢字などを書くことはそれほどできなかったんです。1939年にアメリカンスクールを卒業したベアテはアメリカに留学することになりましたが、この時期にはドイツがオーストリアを併合しユダヤ人は無国籍となり、日本に住むユダヤ人たちにも身の危険が及び始めました。ベアテが留学したアメリカでも当時のドイツ大使館はユダヤ人は出入り禁止となり、書類取得が困難でした。そのため無国籍になったベアテの両親は同じ町内会の顔なじみだった元総理の広田光輝を頼り、特別にアメリカへの入国ビザを発行してもらったんですが、ベアテは広田の計らいに対して一言も礼を述べなかったんです。このビザを発行することで城田家が家族全員アメリカ国籍を取得する布石にしようとしていたんですが、ベアテの両親はアメリカに入国したとはいえ市民権が手に入らず日本に帰国することになりました。ところが帰国後に両親はドイツ政府がチェコを接収したことが原因でスパイ容疑者としてドイツの権力下に置かれてしまったんです。これによりベアテは両親と連絡が取れなくなり仕送りも止まってしまいました。そんな状況なのでベアテは生活のためにアルバイト先を探していましたが、その際にCBS リスニングポストがベアテに興味を持ち採用されたんです。内容としては東京から流されている短波放送を傍受して日本語を聞き取る情報員としての仕事でした。その後アルバイト先の会社がアメリカ政府の管轄下になり、ベアテは両親の行方を探しながら大東亜戦争が終結後の1945年10月に GHQ に民間人要員として採用され、同年12月に両親と再会しました。そこから1946年2月4日に GHQ のコートニー・ホイットニー民政局長に召集され、 GHQ が作る日本の憲法草案の極秘命令を受け、そのメンバーにベアテが入ったんです。しかも5日ほどでその作業を終わらせないといけない状況だったんです。これに関しては当時旧ソ連が日本を占領しようとしている背景もあった話も出ていますが、ベアテ自身は意外だった、急に言われて最初の5分間は何が何だか分からず
ただびっくりしていたそうなんです。ただ当時22歳の女性がこのメンバーに入っても法律の書き方すら知らなかった状態、そのため自身の思想であるフェミニズム的な視点からいろいろな国の憲法に関する本を探し回ることになりました。ちなみに GHQ のトップダグラス・マッカーサーは GHQ の民政局を2つの班に分けて改正作業をしたんですが、その班分けが立法権委員会、フランク・ヘイズ中佐弁護士、ガイ・スウォープ中佐会計税理士、オズボン・ハウギ中尉編集者、行政権委員会、サイラス・ピーク大学教員、ジェイコブ・ミラー人権委員会、ピーター・ルースト中佐大学教員、ハリー・ワイルズ OW 委員、ベアテ・シロタ・ゴードン OW 委員、司法権委員会、マイク・ラウエル中佐弁護士、アルフレッド・ハッシー中佐弁護士、司法行政委員会、セシル・ティルトン少佐大学教員、ロイ・マルコム少佐、財務委員会、フランク・リゾー大尉、投資会社役員、天皇条約その他諸事項委員会、ジョージ・ネルソン中尉、財団研究員、リチャード・プール少尉、国務省、全文担当、アルフレッド・ハッシー中佐弁護士、タイプ担当、S・ヘイズ、E・ファーガスン、このように一人も日本人がいなかったんです。これで5日ほどで突貫作業で仕上げることになったためにメンバー大混乱。そこから憲法資料を探すことになり、何部かあったアメリカの憲法書は奪い合いが発生。その後にソ連、イギリス、フランス、ワイマール憲法と民政局員は手当たり次第に東京中の憲法資料を探し回る有様。あるものは資料を求めて東大政治学教授だった牢山正道を訪ね、あるものはジープで都内の図書館や大学を巡ってワイマール、フランス、スカンジナビア、ソ連、アメリカの憲法など十数冊を勝手に摂取して民政局に戻ってきました。しかもこの7つの班は横のつながりもろくになかった状態で憲法草案が作られ、同年2月12日に7つの班全体を監督調整する運営委員会に提出されたのが今の憲法の草案となっています。要するに5日ほどの突貫作業で基本的にはさまざまな国の憲法から書き写しただけのコピペ憲法なのが今の日本国憲法となっています。次回以降のシリーズ動画でベアテが関わる条文を含めたコピペぶりを紹介しますが、 GHQ は1944年昭和19年に出版された本であるユダヤの対日謀略といういわゆる世界のお困りの勢力に関する本も焼却処分である焚書にしていました。ここまでが3本目ですが、4本目は日本国内に関する話をしていきます。最後までご覧いただきありがとうございました。自分のこのチャンネルは経済、外交、福祉などの問題を取り上げて現状よりもどうすれば良くなるかについて話しています。もしよろしければチャンネル登録、それからグッドボタンを押していただければ幸いでございます。またお会いいたしましょう。